メジャー最高勝率のヤンキース、サイヤング賞トースコールが復帰へ。今季のヤンキースはアーロン、ジャッジやフアン、ソトといった打者の活躍が目立つものの、大黒柱のコールを書きながらもメジャー1位の防御率 3.02 をマークしている投手陣の頑張りも見逃せない。カルロス・ロドンが昨季の大不振からの復活を遂げ、コールの代役としてローテ入りした新人ウワンド・ルイス・ヒルはここまで9勝1敗、防御率 2.03 の大活躍、コール不在の穴を全く感じさせなかった。投手も野手も最強だからこのまま行けば世界一なるやろ。一方のドジャースは怪我人まみれで山諸もベッツも失った模様。ワールドシリーズに残れそうなのはヤンキースとレンジャーズくらい。ドジャースは PS クソ雑魚だから WS とか関係ないからセーフ。ヤンキースってあんま話題にならないけどめちゃくちゃ強いようなことし、外だって多分オフに1000億超える契約になりそうって話出てるし、ついに松井秀喜のワールドシリーズ MVP 以来のヤンキース世界一ありそうやん。コール復帰早かったな。正直今年のヤンキースにコールはオーバーキルや。言うてドジャースもカーショー抜きでこの勝率やしな、 PS はあれやが、まあポストシーズンはその時期の調子が左右するからレンジャースなんて誰も予想しかなったやろ。ヤンキースもドジャースもプレーオフ1回戦で負けて消えそう。ご視聴ありがとうございました。